はい、皆さんこんにちは、アミティ先生です。今日はグッドノートの新機能を紹介します。グッドノートにですね、待望の録音機能がつきました。イエーイ。もうずっとずっとこの機能がつくのをですね待ってたんですけれども、先日ようやくこのオーディオ機能がついたということで、今日はこの機能をですねさっくり紹介していくのと、あと意外と知られていない隠れ技っていうのをですね、私のこのグッドノート本の中からいくつか紹介していきたいなと思います。はい、じゃあ早速やっていくんですけれども、アップデートしたらですね、オーディオ機能っていうのがここに出てきます。これで録音することができます。ちょっとやってみましょうか。はい、こうするとですね、この録音ボタンって言って今録音されてるんですね。でこれをですね、録音取りながら文字を書けるっていう感じです。ちょっと一回録音止めてみますね。そうするとここにですね、ボイスのボタンが出てきますね。ボイスのボタンを押すと、今撮ったやつがですね、こんな感じで再生することができます。はい、こうするとですね、この録音ボタンって言って、はい、今録音、はい、今撮ったやつが流れてますね。で、ここタッチすると、今撮ったやつがオーディオクリップっていう形でここに表示されています。これスライドすると削除することができます。なので会議とかで録音しながら議事録取るのとかでもいいですし、あとはリスニングとかね、勉強したい人は結構いいかなと思います。ちょっとリスニングやってみましょうか。流してみますね。 Next please. Good morning. I'd like to send this parcel to my niece in Canada, please. Okay, let's see. We need to weigh that for you. Can you just pop it onto the scales there, on your left? Like this? That's 890 grams. Do you want to send it airmail?Oh, yes, please. How much is it going to cost me? It'll be £11.11. Did you want insurance for it at all?はい、こんな感じで録音してみました。ちょっとワードをね、ここにいくつか書いてみたんですけれども、止めますね。止めました。はい、で録音ボタンを押しますね。でそうすると、さっきオーディオクリップ1だったのが、これ2が追加されてますね。この2が今録音したものなんですけれども、このノートに対してここのオーディオが乗っかってくるっていう形になります。なので違うノートをまた開いたら、ここは0になって、ノートごとに音声が乗っかってくるっていう風に思ってもらったらいいです。ちょっと再生しますね。 Can you just pop it onto the scales there on your left? Like thisYes, that's the job. そうするとこんな感じで、音と書いた文字っていうのがリンクしてるんですね。これノータビリティっていうアプリでも同じような仕様になってるんですけど、これがですね全く同じ感じで、グッドノートの方にも採用されてるって感じになるので、ここをですねスライドすると、はい、文字がこう現れてくるっていうような仕様になってます。この録音のどこのポイントでこの文字を書いたっていうのがすぐ分かるので、これがめっちゃいいなと思います。でこの録音したデータなんですけど、おそらくクラウド保存されてます。 iCloud かな。っていうのも、この iPhone でね、GoodNotes5 のアプリがあるんですけど、これをダウンロードしてみると、今やったやつがですねもう同期されてるんですよ。でこっち側にもこれと同じものがですね、こんな感じで、はい、書かれてるんですけど、iPhone の方でもこれ録音することができます。こう録音ボタンがあって、再生するとさっきのやつが、はい、こうするとですね、はい、さっきのが流れますね。 Like this. That's a...はい、こんな感じでもう一瞬で iPhone の方でですねオーディオも引き継がれてるので、会議とかで録音しながら iPad の方でこう議事録メモを取って、後でこう iPhone で出先で聞くみたいなこともできるので、 iPhone で聞けるっていうのが私はすごいいいなと思いますね。でこの録音機能がついたことによってですね、このノートのお気に入りボタンっていうのが消えてしまったんですよ。お気に入りボタン何かっていうと、この一覧のところのここにね、こういうお気に入りボタンっていうのがあって、これをお気に入りにすると、このホームフィードのよく使う項目っていうところがあるんですけど、このよく使う項目の中にこの子が出てくるんですよね。これがですね、今までだったらここにあったんですよ。ここにあったんですけど、なくなってしまいました。なのでその時はですね、ここからこのお気に入りにするっていう感じでやってもらえればいいかなと思います。はい、そんな感じが、新しい機能の紹介でございました。はい、じゃあ次、意外と知らない隠れ機能をですねちょっと紹介したいと思います。3つ紹介しますね。まずはテキストなんですけども、テキストは
この普通のタイピングのテキストなんですけれども、こうやってアミティ先生とかタイピングして打ちます。これにですね、背景をつけてラベルみたいにすることができるんですよ。それはですね、これを選択した状態でここにね、こういうのがあって、これタッチするとラベルみたいになるんですよ。でこの影がついてるやつがあって、これがめっちゃいいんですよ。あ、消えてしまいましたよいしょ。で、ここですね、ラベルを押して、で詳細っていうタブがあるんですけど、ここを押してですね、背景のカラーが選べます。はい、こんな感じでですね、ちょっと目立つような感じの色をつけることができるんですね。でここ角丸とかね、角丸どんだけ丸くするかっていうのを決めることができます。でシャドウつけるかつけないかとか、あと枠線とかもありますね。枠線はここの枠線のカラーでこんな感じにするとすごいことになりますね。はい、まあ、こんな感じでですね、ラベルみたいにすることができるんですよ。で、まあ、使い方としてはですね、こういうタイトルに使ってもいいですし、ポイントで見せたいとき、今ちょっとこれコピーしました。でこういうノートを取るじゃないですか。でこれでペーストします。これを重要テスト出るとかにするんですよ。赤にしますね、赤で文字を白、サイズをちょっと調整しましょう。ちょっと大きすぎるかな、大きすぎるときはこれでもサイズ変更ができますね。こんな感じ、はい、でこれをコピーして違うところにもペーストして、これをですねいっぱい貼り付けるんでございますよそしたら学生さんとかね、こうやって文字のところにこういうラベルのデザインみたいなのがあると結構ここに目がいくでしょ。だからこう学生さんとかはね、こういうラベルつけるとめちゃくちゃいいと思います。じゃあ次、図形の機能を紹介したいんですけど、図形皆さんこうやってグッてやって長押ししたら綺麗に形作れるのは、これは結構皆さん知ってるかなと思います。この図形なんですけれども、後から変えることができるんですよ。指でタッチしてください。指でタッチするとこんな感じで後から形をどんどん変えれます。で丸も同じ、タッチするとこんな感じで変えれるんですよ。これ意外と知らない人多くて、私も実は最近知ったんですけれども、こんな感じで形が変えれます。フレームの線を描くときに結構使えて、こうやって一回ね、ちっちゃく四角を作るんです。でタッチする。でタッチしたら後から変えれるから、後からこうやって枠線みたいなのを作るんですよ。これコピーしてペーストしましょう。ペーストしましたね。そしたらこれも形変えれるんですね。投げ縄になってるので、これ一回ペンに持ち替えてもらって、ペンに持ち替えると指でタッチできるんです。そうするとまたこんな感じで枠ができるので、まあ、これでフレームみたいなのをこんな感じで作ってもらうと。ちょっと写真でも載せてみましょう。ティム・クックの写真載せてみましょうか、はい、こんな感じでね、写真載っけてここに文字を書くみたいなね、こういうフレームを簡単に作れたりしますね。であとですね、メールの機能っていうのを紹介したいと思います。これ意外とね、知らない人かなり多いと思います。ここの工事マークの設定のところを押すとですね、GoodNotes にメールするっていう項目があるんですよ。これを押してください。でこれを押すとですね、GoodNotes が発行したメールアドレスっていうのを取得できるんですよ。でこのメールアドレスをコピーして、ここのメールアドレス宛てに PDF とかを送付すると、自動的にですね、この GoodNotes の中にその PDF が読み込まれてくるっていう機能になります。ちょっと一回お見せしますね。このアドレス、ここに書いてあるやつをコピーします。はい、じゃあメール行きましょうか。私スパークっていうあのメールアプリ使ってるので、これで新規作成して、宛先のところにさっきのメールアドレスをペーストします。で本文のところに自分がGoodNotesの中に入れたい PDF っていうのを添付するんですよ。ちょっと添付してみますね。ファイルのところから、じゃあ私が使いたい PDF の資料をこうやって添付します。でこれで送信しましょう。送信、件名なしで OK、 送信します。そしたらこれで GoodNotes のアプリを見るとですね、はい、もうここに反映されてます。はい、iPad Med Kids の資料を送ったんですよ。そしたらこんな感じで GoodNotes の自分のフォルダの中に勝手に PDF が入って、
もうこの状態でですね、赤入れとかができるっていう状態になっております。もうね、これめちゃくちゃ便利なんですよ。あの、アドレスをね、自分の連絡先とかに登録しておいて、で、メールでもうガンガン送信していくと。そしたらもうここにどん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 溜まっていくので、後から赤入れしようとか、後からあのグッドノートでチェックしようっていう時とかはね、もうすっごい使えるので、ビジネスマンはですね、ぜひこの、メールアドレスの機能をね、あの、活用していただけるといいかなと思います。はい、ということで今日はこんな感じで終わりです。ぜひこういう機能とかですね、このグッドノーツ本にたくさん載ってますので、チュートリアル数全部で25個あの入ってますので、ぜひ買っていただけると嬉しいなと思います。はい、でもう一つお知らせなんですけれども、iPad Made NFT のコミュニティですね、これ一部無料で公開しております。今まで NFT を買わないとこのコミュニティに入ることできなかったんですけれども、ちょっとそのコミュニティをですね、一部開放してどんなことをやってるかっていうのをですね、みんなに見てもらおうかなと思いまして、Discord っていうアプリでこのコミュニティを運営してるんですけれども、 Discord のアプリをねダウンロードしてもらって、概要欄のところにですね、このコミュニティのリンク貼っておきますので、そのリンクあの踏んでもらったらですね、こんな感じでコミュニティの中見ることができます。みんなの作品って言ってね、みんなが iPad で書いてくれた作品をこんな感じで見れたりとか、あと iPad の質問コーナーっていうのも設けてまして、私がね GoodNotes わからないって言ったら、みんながねあの答えてくれたりとか、他の人の質問も誰かが答えてそれを見れたりできますので、ぜひこの質問コーナーもね、あの活用してもらえると、誰でも質問して大丈夫ですので、この質問コーナーとかも見てもらえると嬉しいなと思います。はい、ということで今日はこんな感じで終わりにしたいと思います。ぜひよかったらいいねボタン押してもらえると嬉しいです。ということで次回の動画もお楽しみに。バイバーイ。